Google タグ、CMD、プッシュ、ファンクション、Google タグ、ディスプレイ、SP、アーティクル、アンダーフォート、U、24ブラジル1、0 U、24エジプト東京五輪準々決勝、東、逸話、東京オリンピック男子サッカー準々決勝、U、24ブラジル代表対、U、24エジプト代表戦が31日に、我、ブラジルが1、0の勝利を収めて、準決勝進を果たした。今シーズンの J リーグはダゾーンで、いつで、どこでも簡単視聴。1ヶ月無料お試し実施中、2大連続の金メダルを狙うブラジルは、前回のケツでも戦った、ドイツなどを退けて、グループ首で決勝トーナメント進出。エジプトはオース、ラリア、アルゼンチンを抑えての2位通過で準々、勝ちの舞台に立った。優位が予想されたブラジは、前半37分に先制点を奪う。速攻から、リシャルソンが、左サイドに抜け出して低いクロスを、レルと、中央で受けたマテウス・クーニャが、トラップから、ゴール左隅へ鋭いシュート、突き刺した。後半も優勢に試合を進めたブラ、ルは、チャンスを活かせず追加点こそ奪えな、ったものの、そのまま1、0で、試合終了。準決勝で U24 韓国代表対 U24 メキシコ代表戦の勝者と対する。得点者37分1、レイ・マテウス、クーニャ、ブラジ、両。